エルザレトゲームチャンネルへようこそ。今回はトラストニア、怪物はもういらない、怪物に代わるギア候補紹介となります。トライストリンガーのギアといえば怪物ですよね。その必要性について再確認をしていきたいと思います。怪物といえばホップソナーの即破壊、ハニタンクへの破壊効率アップ、ポコバリアの破壊といった速攻性でしたよね。相手のスペシャルを抑えれる役割があったため、シーズン2くらいまでは重宝するギアでした。ですがシーズン3の中盤から武器環境の変化が少しずつ起きたことにより、怪物はいるのかという疑問が出てきていますね。このあたりはギアの質問でもいただくことが多い部分です。ということで今回は怪物ギアの必要性と入れ替え候補などについて次の順で紹介をしていきます。今後も更新をしていきますので、動画を見てチャンネルを応援してくれる方はチャンネル登録と高評価をぜひお願いします。それでは早速解説していきたいと思います。まず怪物ギアを重宝した理由を考えていきましょう。そもそもシーズン3の前半までは少なからず重宝してましたからね。まあ、この理由というのがカニタンクやホップソナー持ちの武器が人気だったということがあります。環境としてはギアの効果を発揮しやすい環境だったんですよね。ですがアップデによってトリプルトルネードとホップソナーにスペシャルが移行すると遭遇数が激減しました。ここで考えてもらいたいんですが、そもそもカニタンク環境の時どれくらいの怪物ギアの効果を受けてたんでしょうかね。怪物ギアを効果発揮するのはスペシャルが使われている時のみです。ということは相手のスペシャル回数が多ければ多いほど活躍するギアとなるわけですね。特に弓のミラー武器であるバレルは塗りの回転が良く、ホップソナーも大量に使ってきます。2発破壊でも早いですが1発で無効化できるため早めのスペ対策ができたっていうのが大きいところでした。ですが今の環境はどうでしょうか。そもそもカニタンクやホップソナーを以前よりも数を感じなくなったと思います。この中でいつ発揮できるかわからない怪物ギアをつけ続けるっていうのはちょっともったいないような気もしますね。個人的にはこの点から怪物はなくてもいいのかなと思っています。そもそもですがギアを選ぶ基準っていうのは何なのでしょうか。上位勢のギアを参考にする、自分の弱点を補うためにつけるといった基準で決めているのかなと思います。ですが一番重要なのは環境を配慮したギアを組み込むということが重要です。例えばですが数時間プレイして相手がカニタンクを平均8回使っているという時と3回の時っていうのはどちらの方が怪物の力を発揮できるでしょうか。まあこれに関してはもちろん前者の方になりますよね。1時間のプレイする中でそれだけスペシャルに遭遇するわけです。ですが現在は後者のようにカニタンクやホップソナーの回数というのは遭遇率としてかなり減ってきてます。ではこのことを意識して怪物ギアの必要性を考えてみたいのですが、以前ほど必要性はあるのでしょうか。多分こうやって考えてみるとほとんどの人がいらないなっていうふうに思うのかなと思います。もちろん保険として持っておく、またはルールに合わせてつけておくっていうのはいいのかなと思います。環境が変わることっていうことはそれだけ出番が減るということもありますので、先ほどの考えは間違いではないですね。ただやはり環境が変わるということを考えると、スプラにおいてはメインギア1枠を使うということになりますので、このあたりは深く考えていくべきところなのかなと思います。まあそういったところから考えても自分としては1枠ちょっともったいないなっていう感覚はありますね。それでは怪物ギアに代わる候補を紹介したいと思います。ギア枠はメインギア1枠として考えて話していきます。実際に僕が今メイン枠1つつけている状態なので、その意見として聞いてもらえると嬉しいです。まず1つ目は以下速になります。人によっては常に積んでるギアになるかもですね。イカ速に関しては単純に逃げる速度を上げるためのものとなります。ジェットパックやトリプルトルネードが増えた環境としては移動しながらの回避は非常に重要です。
トリプルトルネードや前衛に追いつかれて倒されやすいなっていう人にはおすすめのギアとなります。特に相手の前衛はイカ速ギアを積んでいる可能性が高いので、ギアを積むことにより以前よりも逃げやすくなると思います。まあ、イカロールの発動もしやすくなりますね。2つ目はスーパージャンプ時間短縮です。これも逃げる時間を早めるための方法ですね。ただイカ速よりも判断力が問われるギアとなるため、人によっては好みが分かれるギアかなと思います。そもそもスパジャン一つ積むだけで壁裏から逃げればジェットパックでデスする機会っていうのは減りますからね。また前線から引く際も素早く自陣に帰れますし、状況の変化に応じてその場から即離脱っていうことができます。逃げが早いといえば敵前衛が詰めてきた時も有効ですね。イカ移動では追いつかれる可能性もありますが、スパジャンで逃げればより確率は上がります。このあたり帝王イカとかでも使えそうですね。3つ目はインク回復速度アップです。メインの手数や足場の確保などインクの使用が増えるギアです。メイン効率を持っているからいらないような感じもしますが、そもそもルール関与や攻撃をしているとインクは枯渇しがちです。まあスペシャルを定期的に使えれば一番いいんですけどね。その枯渇を少しでも緩和するためのギアとなります。さらにインクが回復するのが早いっていうことは、サブの使用もしやすくなると思います。サブ効率をつけるということももちろん有効ですが、インクの上限は決まってますからね。単純に回転数を上げるなら回復がベストだと思っています。またナスパをつけていた場合ですが、効果を発揮するまで時間がかかりますので、発動までの底上げという意味でもつけるのはいいかと思います。個人的にはこの3つが替えの候補になるのかなと思います。その他で言うならスペシャル増加量アップやデスペナルティなどかなと思いますね。ただデスペナに関してはデスを抑えれないと意味がないギアとなってしまうので、おすすめとしてはかなり難しいギアかなと思います。最後にですが、ギアに関しては避けと耐えの両立が重要になると思っています。耐物が必要な時期というのは即破壊することで無効化することが重要となっていました。これもある意味避けと耐えの両立になってきますね。ですが現在はジェットパックやトリプルトルネードなど押し込みに対して生き延びることが重要となります。防衛としては押し込まれてしまうとデスにつながるスペシャルですからね。少しでも生きることが重要となります。避けという部分で言えば機動力の部分になるかと思います。シーズン4ではバレデコが帝王以下を連れてきてますからね。より避けるというのが非常に大事になるかと思います。また耐えるという部分ではデスしないということも言えますが、手数で敵の攻撃に耐えれる部分というのもあります。環境としてはガンガン攻めてくる環境に変わっていきますからね。こちらとしてはスペ、サブ、メインを使ってしっかり耐え抜くという必要が出てきます。なるべく攻撃を切らさないことが重要になってくると思いますので、インク系やスペ寄りの性能も必要になると考えています。はい、ということで今回ここまでとなります。トラストに対物はもういらない、対物に代わるギア候補紹介はいかがでしたでしょうか。今後のスペシャルの追加によっては必要性があるということはもちろん出てきますが、現在の環境では必須まではいかないと思います。上位勢のギアを見ても外れていることが多いですからね。なるべく生存寄りのギアを変えていくのがいいのかなと思います。ということでご視聴ありがとうございました。チャンネルを応援してくれる方はチャンネル登録と高評価お願いします。それではまた次回お会いしましょう。バイバイ。